次に生まれ変わったら、今度は僕が君を守ってあげる。勘違いしないで。女子の誰もが守られたいって思ってるわけじゃないよ。そっか、ごめん。君はどうなの？私に選択肢なんてない。そんなことない。君は素敵な女の子だよ。あなたは勇敢な男の子。サンキュー。年下は平気？何歳下かにもよるけどね。予約させてよ。それまで彼氏を作らないって。予約？コールが…